スペイン北西部で高速鉄道の列車が脱線した事故で死亡した79人の乗客の合同葬儀が29日現場近くの大聖堂で行われました。スペイン北西部のサンティアゴ・デ・コンポステーラの近郊で起きた国鉄の高速鉄道の脱線事故では79人が死亡、140人以上がけがをしました。死亡した乗客の合同葬儀は29日キリスト教の三大聖地の一つで世界文化遺産にも登録されているサンティアゴ・デ・コンポステーラの大聖堂で行われました。葬儀には遺族のほかスペインのフェリペ皇太子やラホイ首相らが参加して1時間余りにわたって犠牲者に祈りを捧げました。フェリペ皇太子は遺族一人一人の手を握ったり言葉をかけたりして涙を見せる遺族を慰めていました。大聖堂の前にある広場では大型のスクリーンが設けられて葬儀の様子が映し出され、大聖堂を訪れた信者や観光客らも祈りを捧げていました。事故をめぐっては制限速度を大幅に上回るスピードで運転していたとされる列車の52歳の運転士が過失致死などの疑いで逮捕され、28日地元の裁判所に出廷して容疑を認めたことなどから本格的な捜査が始まることになりました。